痛いですね、うん、痛いんですよ、うん、ああ、いかん、うん、コリコリしますよ、先生、特に痛いなぁ、うん、いきますね、指の関節使ってね、うん、はい、うん、でここのところですね、ゴリゴリとするのがです、ね、あるもんですからね、指の関節でも痛いんですよ。そうですね、痛いです、うん、でゆっくりやるわけです、うん、ゆっくりどうですか、うん、ゆっくりが大事、うん、ゆっくり力強くみたいな。そうですね、うん、いいと思います、いいと思います。ああ微妙に渋い顔してます、ね、いいと思います、いいですか、いいと思います、うん ちょっと痛いですね。今のところが、ね、一番なんかゴリゴリっと。そう、それがね。なんかありますよ、エリ先生。何があるんでしょうか。まあ、せっかくそこにですね。なるほど。うん、なんとこ痛いですね。ね、そのせっかくしたゴミをですね、私の情熱で溶かしたいんですよ。情熱で。なるほど。情熱で溶かしたい。素晴らしいですね。ああ、そうですか。はい。ぜひ溶かさせてくださいって話なんです。硬いですね。痛いよ。うん、痛いな。そう、直されるのが絶妙ですね。あ、そうですね。ちょっとやりづらいですからね。はい、です。でもバッチリエリ先生をリードしますよ。なるほど。うん、それは素晴らしい。エリ先生はね、自由に体を動かしていいんですよ。なるほど、うん、取れる、うん、危ない、はい、危ないですね。あー痛い、うん、痛い、うん、お、なんだ不思議ですね、うん、最後の方のやつ大丈夫でしたね。ちょっとね、緩かったんですよ。痛いでも最初で気になっためますよ、うん、こだわりが強いもんですから。なるほど、うん、エリ先生なら私のこだわり全部受け止めてくれるかなと思って、はい、まあ受け止めますよ。あ、受け止めましょう。さすがプロですね。さすがエリ先生ですね。音もまずい音してましたよ。ちょっとまずい音してましたね。いや冷たいっすね。指が冷たいっすよ。
痛い、ね、あー痛い、楽ちん楽ちんと、そのやっぱいきなり、あいきなりの痛いんですよね、あ痛いと思います、すいませんね、ガバッと行きたいんですあ、うん、楽ちんね、頑張っていきたいタイプなんですよね、頑張っていきたいんですね、はいはいはい、大概の女性には嫌われますけどねなるほど、やっぱ優しく、うんうん、ちょっとずつ、あそうですね、包み込むような包み込む、なめきり痛い、うん、痛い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 、なめきり痛い、こっちの足も手強いですよ、この冷たさは。そうですか、うん、冷え切った体をですね、温めたいわけですよ。なるほど、お願いいたします、うんうん、任されますよ、お願いされますよ、あでも優しく痛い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 よ、あ痛い、やめて、痛い、うん、ですよ、まだ表面的な赤いだけですよ、芯の方が赤くないですよ、これも本当ですか、まだ冷たいですね、これね、体の内側青いですよ、これは本当ですか、うん、サーモグラフィーで撮ってもそれ内側から赤くしたいんですよ、なるほど、うん、うん、ね、めぐりきた、おお、なめぐりきた、おーっと、せいかピアスが取れましたか、ピアスじゃないんでこれ大丈夫ですけど、うん、痛いですね、ちょっと指も折り混ぜます、うん、うん、指の方が、うん、あ、いいですよ、うん、すごいなんかこの姿勢やりやすいっす、良さそう、良さそう、うん、新しい技も生み出しました、今別に痛さが大丈夫です、うん、割と、ね、ちょっと奥まで攻める、あー、いけない、うん、いけないですか、優しくね、あー、痛い、うん、痛い、うん、痛い、割と今いいですよ、いいですか、前見開いて、いいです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 か、いいです、いいです、先生がいいです、ここに来て大丈夫な感じが今、うん、今はちょ割と良かったですね、ここはちょっと怪しいところだと思う、そうですね不安感がありますね、うん、うん、うん、
でもなんかね、前回よりは不安を口にしてないような気がしますよ。あ、そうですね、うん、確かに前回より一回やってるからかもしれないです、うんうん、何もありますしね、うんうん、が不安感を口にしたいっていうの、私のリードも上手くなったかもしれません。なるほど不安を感じさせてないっていうことですね。そうですね、つまり、うん、先生にねなるほど感じさせないならいいですね。うん、危ない。あ、危ないよ。あ、痛いんですね。うん、痛いんですよ。うん、痛い。アグレッシブに不安を感じさせないリードをしたいんです。なるほど。それは私の理想です。素晴らしい、うん。それは素晴らしいと思います。アグレッシブに行って不安を感じさせないリード。うん、なおかつ。素敵。なおかつ。それダンスやった方がいいです。ああ、そうそう。痛い。痛い。ね、アグレッシブに勝つに不安を感じさせない。なるほどね。うん。雨。うん。痛い。うん、あ、痛い。うん。うん。うん。なかなか冷たいかかとですよ。本当ですか、うん、もう結構暖かくなったんじゃないかなって思うんですけど、ね、いやいや、まだ痛いな。こんなものはですね、まだ私の理想には程遠いですよ。痛いな痛いな、ね、こうしっかりやるとね、全体が暖かくなるんですよ、不思議とね。危ないですか。痛い。痛いです。うんうん。痛い。あっちにしてくださいね。うん。うん。ねえ、めく人。あ、痛い。暖かくなってきたと思うんですよ。そうですね。本当ですね。収集しました、先生。うん、いいと思います。ああ、いいですか。
疲れますね。そうですね。ダンスするのは疲れますね。うん、痛いんですよね。うん、でもだいぶ手応えでちょっと掴んできました。本当ですか。うん、だいぶ冷えてはなくなってきたと思うんですね。本当ですか。うん、よかった。痛い。うん、痛い。熱くしたいんですよ。うん。うん、痛いですよ。うん、痛いです。うん、なるほど。痛い。痛いですよ。うん、よしよし。一気に指を温かくしたいんです。一気にじゃなくてもいいですよ。一気にじゃなくてもいいんですよ。いや、もうだいぶ温まってきたのかなと思ってね。そうです。だいぶだいぶだいぶ。だいぶ温まってきたんで。うん、一気に行きたいんですよ、先生。だいぶ温まってきたんで。本当ですか。徐々にっていう方法もありますよ。うん、優しくっていう。うん、徐々にじゃなくてもいいような気がしたんですけどね。うん、温まってきたもんね。でも、さっきは痛くない。うん、痛いよ、でも。ああ、痛い。シャリシャリとね。痛い。うん、いい音鳴りますね。ほんの、親指の外側から。本当に。うん。こんなものは力でもって粉砕してやりますよ。頭でいい色だと思うんですよ。うんうんうん、色はね。うん、色はね。色はね。うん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 。だいぶ私これはサーモグラフにとってもですね、ちょっと自信が生まれてきました。なるほど。痛いな、痛いな。痛い。後半を攻めるとこれでもバッチリですよ。痛いな。ああ。うんうん。うん。ねら口ね。はい。どうする。おめお。おお。痛いよ。
ちょっと慣れたかな、うん、慣れたかな、うん、ちょっと余裕になったんじゃないですか。ああでも痛い、いいか、痛い痛い痛い、うん、最後の方が特に痛い、とことの手前ですね。そうですね、なんかここ一番ねゴミが溜まりやすいところ、うん、そうなんですね。痛いって、うん、ほー、うん、痛い、うん、痛かった、あーいかん、うん、あー、うん、おーっと、うん、あーいかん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 、うん、コリコリしますよ先生、特にコリ痛いなぁ、うん、やめてみて、痛いなぁ、やめてみて、痛いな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 、うん、あー、うん、あーでもちょっと慣れてきたかな、さっきよりは慣れてきました、ちょっと慣れてきたような気がする、うん、こっそり行きたいです、こっそり、こっそりね、痛い痛い痛い、うん、痛い、こっそり、あ痛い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 、こっそり、あー痛い、うん、なんかいいような気がした、うん、うん、それ痛いですよね、うん、あー痛いな、あー痛い、うん、これはこれでやりやすいような気がした、痛い痛い痛い、あー痛い、うん、痛いなぁ、痛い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 けど痛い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 よ、ああ、温まったと思うんですよ。そうですね。うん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 。良さそうです。あ、良さそう。良さそう。痛いけど、うんうん、なんか、うん。うん。左より良さそうですね、うん、なんか大事、うん、左よりは今はいいですね、うん、うん、痛いけど、うん、うん、大丈夫そうですね、このぐらいだといいですね、いや力加減ね、左と変えてないですよ、本当ですか、本当に本当に、へえ。なんかね、硬く張ってるところがあったんだと思いますね、そういうことなんですね、そういうことです、そういうことです、そういうことも痛い、さっきまでの足が痛いから麻痺してんのかな、痛みに慣れた部分があるかもしれないですね、だいぶもう苦行に耐えましたからね、その可能性ありますよ、ね、うん、あ痛いですよ、あその内側のとこ痛いな、うん、膝裏に関してはこっちの方が痛み感じてる、うん、そうですね、左右差ありますね、うん、
左右で統一されてないですね、部位みたいなね。そうですね。うん。うん。目で見て。痛い。あらま。お、すごい力強く挟んできましたね。でもこう持ち帰るんですよ。でした。うん、でしたか。でしたからね。入れ替わりました。ような気がしますね。うん、あ、はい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 。痛い。ポカポカですよ。あ、でも痛いけど、うわー痛い。いいんですけどね。いいんですけど痛いな、うん。ちょっと痛いな。ちょっとじゃないんですけどね。うんうん、もう口癖なんですね。中間に持ってきたいんですね。そうです。うん、でもまあいいですよ。結構気持ち。いいよりの、うん、そのね、うん、そのね、その外のやつ、うん、痛いです。そうですね、はい、でもいいと思いますよ、暖かくなったと思います、うんうんうん、あ、こっちもすでに冷えてますね。こっちは今暖かいですね。今暖かいですね、うん、やったばっかりだから。そうそうそう、暖かい、暖かい、やっぱり血が抜けが引いてきますね。今やったら暖かいんですよ。そうですね。そうなんですよ。でもこれはですね、でも一応毎日続けると、ポカポカになってくるんですよ。毎日。毎日。なんか毎日畑を耕すような感じですね。なるほど。うん。そうです。うん。では以上になりますね。はい。ありがとうございます。いい色になったと思うんですよ。うん、ね。やっぱり施術後の方がいい色になってますね。直後。そうそうそう。だんだんもうすでに冷えてます、ね。そうですか。あんなに耐えたのに。いや、すごい冷たく硬いです。初期状態がね、ものすごい冷たくて硬いです。そうでしたね。でも本当に冷たかったです、うん。実践していくうちにもこれが持続できるようになるんですよ。で、あったかいですか、先生の足。いや、冷たいですね、残念ながら。結構また冷えた。で、結局、よく動かすと、手なんかは気が巡り始めて、あったかくなるんですね。なるほど。うん。はい、うん、まあ、こんな感じですかね。はい。